スライスで悩んでる人必見です。こんな球よく出ませんでしょうか。それ一瞬で治ります。それでは解説していきます。ダメな例として野球経験者の方に多いんですが、手の使い方として手の甲が上に向いてしまっている状態がよく起こります。手の甲が上を向いてしまっていると必然的にフェースが開いてしまいます。野球と同じ腰の位置に持ってくると分かりやすいのですが、このようにフェースが開いてしまいます。正しい例としまして、このように手の甲が目標物方向へ向いている、球が飛んでいく方へ向いているのが正解です。そうすると必然的にフェースはまっすぐ向いている状態になります。手の甲の向きイコールフェース面です。これを意識するだけで劇的に変わります。ぜひやってみてください。